皆さんこんにちは、旅蔵です。本日私は大阪の中之島エリアに来ています。本日ご紹介するホテルは大阪の迎賓館とも呼ばれているホテル、リーガロイヤルホテルです。このホテル、2023年にカナダのファンドと資本提携をし、そして IHG インターコンチネンタルホテルズに加盟いたしました。現在全館135億円をかけて改装しております。そして2025年には改装を終えて IHG とのダブルブランドネーム、リーガロイヤルホテル大阪ビニエットコレクションとして再デビューをすることになりました。本当に楽しみですね。それでは場所を確認していきましょう。場所は北区の中之島となりまして、大阪国際会議場グランキューブの隣となります。京阪電車の中之島駅直結となっておりますが、大阪駅からは大変行きにくいので、ホテルの無料シャトルバスを利用するのが便利だと思います。乗り場は大阪駅桜橋口改札を出て右側、まっすぐ行きますと道路にぶつかり、その道路沿い右側にシャトルバスがあります。ホテルまでの所要時間は約10分から15分です。朝7時45分から夜の22時30分まで頻繁に運行しておりますので、これが一番便利だと思います。さて、こちらが正面玄関です。さすが1039室の大型ホテル、そして大阪最大級の宴会場を持つホテルとして大変立派な正面玄関となっています。それでは早速中の方に入っていきたいと思います。こちら自動ドアが開きますと大変大きな空間が現れました。そして絨毯はもみじ、なかなかこんなに大規模なホテル今時ないですよね。本当に歴史を感じることができます。そして右側はフロントカウンターです。チェックインチェックアウトはこちらで行うこととなります。そしてこのホテル、いつ来ても大きな季節のフラワーアレンジメントがこのように飾られています。ロビーに華やかな香りが漂い、本当に素敵な空間で、季節によって大きくお花が変わっていくので、来るたびに思わず写真を撮ってしまいたくなりますね。本当に一流の高級ホテルといった感じがいたします。さて、さらに奥に進んでいきますとメインラウンジがあります。天井には雲を模したような大変豪華なシャンデリアが飾られていました。正面は大きなガラス張り、日本庭園と大きな滝を見ながらゆっくりとしたティータイムがこちらで楽しむことができます。本当にこのロビーラウンジ別格ですよね。緩やかで優雅な時間が流れている、そんなロビーラウンジであります。そして店内には川が流れ、せせらぎの音が聞こえてきます。こちらではアフタヌーンティーセットやアルコールも用意されています。ゆっくりとした時間をこちらで楽しむのもいいかもしれないですね。それでは続いて客室をご紹介していきたいと思います。さて、2023年から客室の改装に着手をしたんですけれども、現在新しいお部屋が完成し、少しずつ販売開始をしております。本日はそんな中からスタンダードツインを皆さんに最速でご紹介していきたいと思います。それではどうぞ。それでは早速改装したお部屋をご紹介していきたいと思います。はい、廊下の壁紙もドアも全部新しくなってますね。ではタッチして入ります。はい、はい、お部屋こんな感じですけれども、まずやっぱりあれですね、このお風呂のドアもこれクローゼットも全部やっぱり新しくなってますし、壁紙も全部新しくなってます。そして
この絨毯もふかふかの身長という感じですね。はい、こちらがスタンダードツインでございます。とても上品な感じに仕上がってますね。高級感がかなりあります。そしてこのベッドの横にはペンダントライトが2本ありまして、これも上品な感じですね。はい、そして大きな枕が2つ、そしてこちらはですねクッションが入ってまして、間接照明、そしてこちらに布製のアートのようなものが書かれていまして、こちらはねさすが高級感あふれる感じでございます。この生地もおしゃれですね。柄が細かく入ってますね。そしてここにですね、はい、光の調光ができるようなものが入ってます。この暗くしたり明るくしたりですね。そして C タイプと USB と、そして電源、はい、さすが最新ホテルといった感じですね。でナイトボードは、はい、特にセーションなどがないようですね。はい、そして壁は緑色、 D がロイヤルホテルの色といった感じでございます。はい、壁掛けの大きなテレビがあって、でそしてここデスクなんですけども、やっぱり新しくていいですね。綺麗です。そしてこの椅子もいい感じでございます。お仕事の方はこちらで仕事もできるようになってますね。はい、そしてこちらにソファーありまして、こちらでゆっくりすることもできると思います。そしてこちらにですね、デスク、あの家具がありまして、こちらにコーヒーカップ、そしてこちらはネスプレッソですね。引き出して、はい、使えるようになっています。そしてちょっと綺麗な高級なグラス関係が、光が当たってすごく輝いてます。綺麗です。そしてお水ですね。そしてここですね、開けますと、はい、大きなワインが入ってて、このグラスがまた、うわ、すごい高級感がありますね。さすがリーガロイヤルホテルといった感じはいたします。そしてこちらに、はい、ミニのウイスキーなどが入ってますね。はい、ナッツ関係もあります。そしてこちらが冷蔵庫です。はい、こちらも、はい、大阪らしいですね。ミックスジュースがあったり、はい、ビール、そしてこちらもこれイタリアのビールですね。ラムネなど、はい、白ワインもあります。すごく充実した感じがいたしますね。そしてこちらは、はい、ネスプレッソ用のコーヒーが6個も入ってます。そしてお茶と TWG の紅茶入ってます。これは贅沢ですね。この部屋スタンダードなんですけれども、すごいですね。はい、そして下は何にも入ってないのかな。はい、ケトールが入ってますね、これ。はい、それで使うような感じとなっています。そして空気清浄機があります。そしてこれ空調は昔の位置ですね、これ。ただここは全部家具新しくなってますので、昔のこういうシステムを使うってことでしょうね。はい、反対から見ますとこのような感じとなっています。そしてこちらに清書がありますね。はい、そして、はい、こちらの引き出しは何も入ってないです。そして電話があります。メモ帳とこちらも同じような感じですね。はい、すべて新調されてますね。すごく綺麗な感じ、そして高級感漂うんですが、こちらでスタンダードルームというのはね、いいですね。そしてこちら窓はちょっと今日西日があるんですけど、景色、川の景色が見えますけれども、こちらはねやっぱさすがに部屋タイプによって、あの部屋というかね、あの向きによってだいぶ変わりますので、その辺はご了承ください。今日私10階なんですけども、なかなか景色のいいお部屋だと思います。これがねタワーですね。でこっちが西館ですかね。はい、ちょっとここ複雑なんで難しいんですけれども、そんな感じでございます。カーテンもすごくかっこいいものを使っています。これはねもう全て新築のお部屋といった感じですね。さすがですね。はい、いい感じです。ではですね、クローゼット見ていきたいと思います。はい、ここ開けますと、お、すごい、なんかゆとりがあります。奥行きがありまして、そしてこういう家具と、はい、枕、そしてね、新しい、気持ちいいですね。ハンガーがたくさん入っています。すごくいいですね。あのこういうのもついてますね。そしてここ物を置けるようになってまして、金庫、
はい、ランドリーや、これもいいですね。宅急便のあれが入ってるのがいいですね。そしてここは空、そしてわすごい、これねアイロンですよ。はい、東芝のスチームアイロンがあります。そしてパナソニックさんの、はい、これドライヤーですね。そして使い捨てのスリッパ、そしてバゲッジラックがあります。ここねなんか高級感があっていいですね。はい、不思議な空間ですがすごく高級感があります。さてそれではドアも新しくなって大きなね姿見もありますけれども、全て新調されています。この辺の壁紙も全部、そしてこの扉も新調されてますが、お風呂見ていきたいと思います。はい、お風呂はですねこんな感じなんですけれども、どうでしょうか、これは新しいのかな、いや違うな、違いますね、多分ね手直しをした感じですかね。そしてこちらもねユニットバスのようなね、これこれ新調かな、ちょっと私は違う感じがいたします。これはい、水はね前から使ってるやつな感じがしますのでね、ただめちゃくちゃ綺麗は綺麗です。そしてバスタブもあります。これバスタブはどうでしょうか、結構綺麗ですけれども、はい、深みの長さがあってゆっくりできると思いますね。そしてハンドシャワーですね。そしてアメニティはこれは何でしょうか、クラシエですかね。はい、クラシエのボトル式のものが入っています。でこんなのがあるからやっぱりこれ古いですね、古いんだけども手直しをしてめちゃくちゃ綺麗になってますね。そんな感じでございます。そしてハンドタオル2枚、これはフェイス&ハンドソープ、そしてこれ、リサイクルですね。そしてグラスがわすごい、なんかねすごい高級感がある薄いやつなんですけれども、これ逆に言うと割れないか心配ですね、すごい割れそうです。歯ブラシ、そしてコットン、そしてこれはカミソリ、そして奥は何だ、ブラシですね、ヘアブラシがあります。はい、そしてサニタリーバッグがありますね。そしてトイレはタンクレスのすごくかっこいい形のやつとなっています。タオルはこちらですね、はい、十分な感じでございます。そしてここのバスタオルむちゃくちゃでかいので使いやすいです。はい、これやっぱあるから昔のやつですね。ただねむちゃくちゃ光も明るくなって綺麗ですし、ものすごく綺麗にメンテナンスされているので新しい用具にも見えます。はい、鏡も大きな感じですね。はい、以上ですね、新調されたお部屋でございます。素敵です。続きましてスタンダードルームのもう一つのちょっと広めのお部屋も簡単にご紹介していきたいと思います。はい、それではお部屋をご紹介していきたいと思います。ティーガさんの鍵です。タッチして参ります。はい、絨毯緑色ですね、リーガさんのカラー色となっています。はい、先ほどご紹介したお部屋よりもちょっと広いお部屋になっておりまして、余裕がありますね。ベッドがとにかく大きいのが2台入ってます。そしてこの室内素敵ですね、このアートというか高級感があるベッドボードとなっています。そしてこちらに大きなソファーが置いてありますね、ここが優雅なポイントですね、少し余裕があります。はい、反対から見ますとこのような感じでございますね。はい、とても優雅な感じです。あとは部屋の作りとしては同じでございますね、緑色がやっぱり基調とした感じのお部屋タイプとなっています。とてもエレガントですね。そしてデスクがあってバゲッジラックがあって、こちら冷蔵庫ミニバーエリアとなっています。こちらも明るくてとっても綺麗ですね。はい、エスプレッソもあります。そしてこちらはクローゼット、こちらも一緒ですかね。はい、引き出しがあって金庫などが入ってますね、ドライヤーなど。はい、そしてこちらが
はい、水回りとなっています。水回りはちょっと違いますね。下石張りで高級感があります。ただこちらはちょっと改装してないですね、やっぱりね。そして大きな鏡があって高級感ありますね。壁から、床まで全部石張りになってますね。はい、そして四角いシンク使いやすいです。アメニティは同じものですね。サステナブルを意識したものとなっています。タオルも2枚ずつありますね。そしてタンクレスのトイレ、そしてバスタブがあります。はい、シャワーはヘッドシャワーだけですね。レインシャワーはないです。そしてクラシーのアメニティとなっています。はい、このバスルームすごく豪華な感じがしますね。これ改装はしてないんですが、そのリーガロイヤルっぽいというか、ちょっと豪華な古い昔っぽいけども、今も綺麗ですよという感じがいたします。以上お部屋でございました。それでは続きまして、ザ・プレジデンシャルタワーズにあるエグゼクティブラウンジをご紹介していきたいと思います。リーガロイヤルホテルのメインタワーにあります23階以上のお部屋がエグゼクティブフロアとなっており、ザ・プレジデンシャルタワーズと呼ばれています。ホテルの中にある別のエグゼクティブなホテルといった感じとなります。こちらのお部屋を予約したお客様は23階のエグゼクティブラウンジのフロントでチェックインチェックアウトが行われます。こちらがラウンジとなります。とっても素敵なフラワーアレンジメントが飾られています。ザ・プレジデンシャルタワーズのお部屋を予約したお客様はこちらでチェックインチェックアウトが行われます。さて、このラウンジはですね、専用ラウンジだったんですが、実は IHG に加盟後、IHG のラウンジアクセス権を持ったメンバーにも開放されるようになりました。こちらは朝の7時から夜の21時までの営業となります。朝食、アフタヌーンティー、イブニングカクテルのサービスがあります。こちらのサービス、2024年に入ってすべてビュッフェスタイルに変更となりました。それではアフタヌーンティーをご紹介していきたいと思います。こちらはパティシェの繊細な技が光る華やかなケーキや、リーガロイヤルホテルならではのスイーツ、サンドイッチなどを多数ラインナップしています。専用ラウンジでしか味わうことのできないシェフパティシエ後藤氏の特製ケーキ、シェフショコラティエ岡井氏のオリジナルチョコレートも登場しています。こちら種類が大変多くてですね、本当にびっくりするぐらい充実のものです。このチョコレートなんかも下のブティックで買うと結構いいお値段がする高級品がずらりと並んでいました。またこちらのサンドイッチが大変美味しいです。パンがしっとりしていたので聞いてみたら、これサンドイッチ用にわざわざしっとりしたパンを作ったものを使用しているみたいですね。本当に充実のアフタヌーンティーでクオリティの高さを感じました。またこちらのアフタヌーンティータイムなんですが、美味しい紅茶とともにスパークリングワインやビールなどの提供もあります。またホテル特製のモクテルも作っていただけるところが嬉しいところです。続いてカクテルタイムをご紹介したいと思います。まず席に座るとこのようなドリンクメニューが渡されます。各種カクテルや日本酒、そして日本のウイスキー、ジンやウォッカ、スピリッツ、赤白ワイン、そしてシャンパンなど様々なメニューがあり、座ってオーダーできるところが嬉しいです。そして何といっても山崎がメニューにあるのが驚きですね。本当にすごいです。お料理はビュッフェボードからいただく形となっています。こちらにはオードブルやコールドミールがずらり並んでいます。サーモンもとても上質なものでした。そしてこちらにはお漬物があります。珍しいですね。そして美味しそうなチーズ、コンディメント、そしてブレッド、こちらは野菜やドライフルーツなどが並んでいます。ホテルメイドのドレッシング、
そしてナッツもありますね。こちらはビュッフェボードからいただいてきた本日のカクテルタイムです。一つ一つの料理のクオリティが高く、いいものを使ってますね。そして美味しいです。お酒の種類も多く、そしてお料理も美味しいので、ついついこちらで長居をしてしまいます。もう夕食はいらないと思います。続いてエグゼクティブラウンジの朝食もご紹介していきましょう。こちらなかなか豪華なビュッフェ内容となっています。まず和食のお惣菜がずらり並ぶんですが、なんとイクラが食べ放題となっています。そして大阪の老舗の漬物や一品がずらりと並ぶこちら和食コーナーですけれども、どれもこれも美味しそうですね。そしてこちらはフルーツ、メロンがいつもありまして、とっても豪華です。そしてヨーグルトとクローネ、そしてホテルメイドのパンが並びます。こちらは1階のグルメブティックメリッサで人気の商品となっています。サーモンやサラダ、そしてポテトサラダも準備されています。さてこちらのカウンターではシェフがオムレツやスクランブルエッグを作ってくれます。ソースも2種類から選べます。まずは和食をいただいてきました。一品一品手が込んでいて、並べるととっても豪華な内容となっています。洋食はオムレツを選びました。トリュフ香るキノコソースがとっても美味しかったです。このホテル、フルーツが充実しているのはとても印象的ですね。また大阪発祥と言われるミックスジュース、ホテルメイドのミックスジュースが人気となっています。こちらもぜひ召し上がってみてください。こちらのラウンジ朝食、朝からイクラ食べ放題となっておりまして、 X などでは界隈の人にイクラホテルと呼ばれているようです。さてこちら夜のロビーなんですけれども、昼も素敵なんですけれども、夜も私ここ本当大好きでですね、来るたびにうっとり見とれてしまいます。さてこのホテルなんですが、巨大ホテルでレストラン&バーの数がなんと19もあります。今回はオールデイダイニングリモネでの一番手ごろなディナーコースをご紹介していきたいと思います。まずはサーモンのオードブルが出ました。そして白桃と生ハムの冷製クリームスープが出ました。黒胡椒風味でした。そしてメインは牛ロース肉のグリエ、赤ワインソースです。そしてデザートはダークチェリーのジュピレをいただきました。コーヒー付きで5500円のコースとなっていました。また何度か泊まってる日にですね、このリモネバーガーっていうのを食べてみたんですが、こちらもなかなかボリューミーで美味しかったと思います。またホテル特製のビーフカレーもいただいてみました。こちらもさすが老舗のホテルということで、大変美味しいカレーでございました。では続いてバーを2軒ご紹介していきたいと思います。こちらは1965年、ホテルがこの地に移ってから創業しているリーチバーとなります。大変歴史のあるお店で、コテージ風の店内は大人の雰囲気となっています。 BGM を流さず静寂の時間が流れます。シェーカーの音や氷がぶつかる音が聞こえ、本当に大人の空間となっています。続いて2軒目にご紹介するのがセラーバーです。英国風の雰囲気に溶け込むピアノの生演奏と世界中の名所に囲まれて過ごす優雅な時間を過ごせる大人の隠れ家となっています。入り口からは想像できないほど中が広くなっていて、そしてこの象徴的なバーカウンターがとてもかっこいい素敵な空間となっています。1日4回のピアノの生演奏の時間に合わせてお越しになってみてはいかがでしょうか。まさに
一流ホテルのエンターテインメントも楽しめる大人のバーでした。それではレストランの朝食ビュッフェをご紹介していきたいと思います。場所はオールデイダイニングのリモネです。大変大きなレストランでかなりの席数があるんですが、時間帯によっては満席になり待ち時間が長くなることもあります。ビュッフェボードはかなり大きく、奥までずっといろんな料理が並んでいます。本当に大きなビュッフェカウンターだと思います。ただ人が多いのでかなり混雑をしているイメージがあります。こちらにはサラダとコールドミールが冷たく冷やされて用意されていました。また和食コーナーもあります。美味しいお惣菜がたくさん並んでいました。また人気のフレンチトーストやパンケーキ、そしてたこ焼きもこのコーナーには用意されていました。点心コーナーもあり、湯気が出て本当に美味しそうですね。この日は洋食で揃えてみました。ホテルメイドのパンやオムレツ、そしてフレンチトースト、パンケーキなどをいただいてみました。味はそれなりに美味しい朝食でしたが、何か特徴があるわけではなく、とても一般的な朝食でした。一流ホテルとしての豪華さを感じられなかったのが残念でした。また和食のなだまんでも朝食を提供しております。朝の7時から10時まで和定食を楽しむことができます。またこのホテルにはプールがあります。こちらはロイヤルスイミングクラブです。25メーターの競泳プール、そしてジェット噴水やバイブラバスを備えたリラクゼーションプールがあります。このプールとっても気持ちよくて、そしてサウナバス完備で夜の23時までやってるところが嬉しいです。宿泊者は3300円で利用することができます。またこのホテルもう1箇所プールがあります。こちらはロイヤルヘルスクラブです。こちらはよりエグゼクティブな豪華な25メータープールとウォーキングするスペースが設けられています。そしてランニングトラックやジムも完備し、総合的な施設となっています。ゴルフレンジもあり、大浴場やサウナも完備しています。こちらも有料で、宿泊者は6600円で利用することができます。またロビーからこの階段で地下に降りると、高級ブティック街パレロイヤルがあります。現在38店舗の高級店が並んでいます。またセブンイレブンも入っておりますので、宿泊者には大変便利です。またこのホテルなんですが、とても広くて複雑です。メインタワーにウエストウィング、アネックスと、何度言っても迷いそうになってしまいます。また宿泊する部屋によって乗るエレベーターが変わってきます。チェックイン時に確認をしないと迷子になってしまいますので、必ず聞くようにしてください。またこのホテル大阪国際会議場に隣接し、通路でつながっておりますので、そのあたりも大変便利なホテルとなっています。さて本日はリーガロイヤルホテル大阪をご覧いただきましたが、皆さんいかがでしたでしょうか。このホテルは1935年、前身である新大阪ホテルから始まった大阪の迎賓館といわれるとっても素敵なホテルでした。現在も252平米の大きなスイートを含む1039室のバラエティ豊かな客室があるホテルとなっています。全室改装が進めばとっても素晴らしいホテルになるかと思いますが、現在はまだ古い部屋も多く、より快適に宿泊したいのであれば、予約時に新客室を予約する方がよろしいかと思います。私は IHG のダイヤモンドメンバーで、
一番ボトムの部屋を予約するんですけれども、アップグレードで新客室になる時もあればならない時もあります。一度新客室に泊まってしまうと古い部屋がとっても古く感じてしまい、やはり新客室がいいなと思ってしまいます。さて、私はこのホテルに20泊以上しておりますけれども、実際に宿泊してみた正直な感想をお伝えしたいと思います。このホテルは大変歴史があり、ドアマン、ベルマン、そしてフロント、コンシェルジェといろんな機能があり、皆さんキビキビと働いておられます。ただし一流ホテルだと思ってくると、ちょっと対応にクエスチョンがつくことが大変多いホテルです。皆さんフレンドリーで大変良いのですが、何かが足りないような気がします。もしかしたら1039室の大型ホテルでお客様一人一人をもてなすというサービスよりも裁くサービスをしてきたのかもしれません。これからは IHG に加盟し、ホテルに慣れた会員の皆様、そして外国人がさらに増えるかと思います。客室もリニューアルし、素敵なサービスでパフォーマンスを上げていただくと、本当に素敵なホテルにもう一度なれるのではないでしょうか。また朝食レストランですが、こちらもいまいちです。朝食ビュッフェの内容がですね、本当に一般的なものばかりで、ワクワク感が全くありません。一流ホテルで食べる朝食というか、食堂で食べるような朝食、そんな気にもなってしまいます。リーガロイヤルという名前だけに頼ってたくさんのお客様が来ているので、甘えているのかもしれません。実際はそうではないと思いますが、そんな風に感じてしまってとても残念に思います。全体的にプレゼンテーションのやり方やサービスに古さを感じてしまいます。そのあたりぜひ勉強していただいて、最新のものを取り入れていただけると嬉しいです。また反面、エグゼクティブラウンジのプレゼンテーションが素晴らしいです。朝食、アフタヌーンティー、カクテルタイムとあるのですが、特に朝食は本当にエグゼクティブラウンジ素晴らしいと思います。美味しい和食にイクラの食べ放題、とっても魅力的な朝食で、ついつい食べ過ぎてしまいます。またカクテルタイムのお酒のラインナップもなんと素晴らしいんでしょう。本当にいろんなホテルに行っていますが、ここまでのところなかなかないと思います。これは今後も頑張って続けていただけたら本当に嬉しいです。さて、本日はちょっと厳しいことも言いましたけれども、実はこのホテル大変お安い金額で泊まれるコスパ最強ホテルです。客室の改装が終わってしまうと値段もかなり上がってしまうと思うので、今がチャンスかもしれません。皆さんもぜひこのリーガロイヤルホテル大阪に宿泊されてみてはいかがでしょうか。なお、このホテルはユニバーサルスタジオのアライアンスホテルとなっているため、毎朝シャトルバスがホテルからユニバーサルスタジオに直行で出ています。もちろん無料です。ぜひ便利に利用されてみてはいかがでしょうか。さて、本日も長い動画ご視聴いただきどうもありがとうございました。もしこの番組が役に立ったら、いいねボタン、チャンネル登録よろしくお願いします。それではまた次の動画でお会いしましょう。さよなら、バイバーイ。